あれですね、ウォーター昇格発表後、はい、初のライブですね、今日は。そうですね。どうですか、小山さん。物販とかもすごい不安だったんですけど、でもなんか全然頑張れとか、なんか頑張ってきたからこういう結果ができたんだよって、これからも頑張ってっていうすごい前向きな言葉をもらえたので不安だったんですけど、でももっと頑張ろうって思ったんで、チームウォーターに入って追いつかれないように、あ、追い越されない、違う、追いつけるようにそうそうそう、追いつけ追い越すように、あ、これが言いたかったんですよ、追いつけ追い越せるように頑張りたいと思います。はい、1部がね終わって、これから2部なんでね。はい、あ、はい、相田さん、はい、あ、感想ですか。そうですね、はい、私もそのウォーターに入るって聞いた時に、なんか私たちがウォーターに入っていいのかなってすごい不安だったんですけど、物販とかリップとかで、でもなんかウォーターへようこそみたいなのを言ってくれたりとか、頑張ってねって言ってくれて、なんかすごい涙腺うるうるしちゃって、もう泣きそうになっちゃったんですよ。なんで、でも応援してくれる人がいるから、チームウォーター入ってもなんかそれで満足しないように、もっともっと正式メンバーに入れるように頑張りたいって思いました。応援よろしくお願いします。はい、はい、では、研修生のステージが明日で終わりということで、今日は2人でね、制服ですよ。はい、制服です。ギャルっぽいなんか巻いて、すごいふわり系にする予定だったんですけど、なんか同じ部位で全部巻いたらこうなっちゃって、ちょっとやばいことになっちゃって、私なんか、なんだっけ、幼稚園生です。はい、うちはなんか私立の校則めっちゃ頑張って守ってる小学生って言ってたんですけど、ルナチューが一言、あれだよね、幼稚園生みたいだよねって言ってました。全然高校生ですよ。じゃあこれから編集生2人でのステージ、あと少ししかないので全力で頑張ってください。はい、頑張ります。行きます。